皆さんこんにちは、トレーナーのダンです。ということで本日はですね、自宅でできる初心者向けのヒップアップトレーニングをしていきたいと思います。それでは1種目目はヒップリフトをしていきます。このトレーニングはお尻を上げ切った時が一番重要になるので、上げ切った時にしっかりとお尻を引き締めるイメージをしてください。呼吸もお尻を上げる時に息を吐いて、下ろす時に息を吸います。お尻を上げすぎて腰が反ってしまうと腰を痛めてしまう可能性があるので、肩から膝にかけて体が一直線になるところでしっかりと止めていきましょう。かかとで地面を踏み込む意識もポイントです。お疲れ様です。それでは続いてやっていく種目は、うつ伏せになって天井を蹴るようなイメージをするトレーニングです。こちらのトレーニングも同じくお尻をしっかり鍛えていくトレーニングなので、頑張っていきましょう。それではスタートです。この種目も一番の重要なポイントは腰を反らないことです。無理やり腰を反って反動を使って足を上げると腰を痛めてしまう可能性があるので、ゆっくりとした動作でやっていきましょう。お尻が締まっている感覚があれば、こんなに足を上げなくても大丈夫です。このトレーニングの呼吸のタイミングも、足を上げるときに息を吐いて、足を下ろすときに息を吸います。疲れてくると腰を反ってしまうと思うので、腰を反らないようにゆっくりと動作をしていきましょう。お疲れ様です。続いてやっていく種目はバックキックです。テレビなどのメディアでもよく取り上げられているトレーニングなので、見たことはあると思います。このトレーニングもできるだけ腰を反らないようにやっていきましょう。それではバックキックスタートです。この種目はしっかりとお尻が収縮するように足を上げ切りましょう。どうしても腰が痛くなる人は、足の上げる高さを低くしても大丈夫です。足を下げ切っても大丈夫ですが、足を下げ切らないことによってお尻にずっと力が入った状態をキープすることができるので、追い込みたい方は同じように足を下げずにずっと足を上げた状態で動かしてください。お疲れ様です。続いては足を入れ替えて、さっきと同じバックキックをやっていきます。ここに来て腰が痛い人もいると思います。そういった方は無理せず、僕と同じような可動域じゃなくて浅い可動域でやってください。それでは逆足スタートです。皆さん忘れかけている呼吸もしっかり意識していきましょう。上げるときに息を吐いて、下げるときに息を吸います。腰が痛くなってきたら無理はしないでください。ラスト10秒です。お疲れ様です。続いてやっていく種目はヒップアブダクションという種目です。しっかりと地面についている肘で体を支えながらやっていきます。それではスタートです。この種目も呼吸を意識しながらゆっくりとした動作でやっていきましょう。このトレーニングの呼吸のタイミングも、足を上げるときに息を吐いて、足を下げるときに息を吸います。皆さんしっかりとお尻に感覚を感じてください。残り10秒です。
お疲れ様です。さあ続いて足を入れ替えて反対側をやっていきます。この1セットが終われば今までやってきた種目をまたあと1周やって終了です。前半のラストスパート頑張りましょう。それではスタートです。これで前半戦ラストのセットです。1セットずつやるだけでもかなりお尻にもう来ていると思います。疲れてきて呼吸も止まりやすくなっていると思いますが、しっかりと呼吸だけは最後まで意識していきましょう。お尻に効いている感覚があれば足はそんなに高く上げなくてもしっかりと効いてくると思います。ラスト10秒です。皆さん頑張って。お疲れ様です。ではそれぞれもう1セットずつ2周目に入っていきたいと思います。もう十分お尻に効いている感覚はあると思いますが、残り1セットずつ頑張りましょう。それでは2周目スタートです。肩から膝にかけて一直線になるようにお尻を上げていきましょう。上げ下げのスピードもゆっくりとやっていきましょう。お尻に一番力が入っているところで少し止めることがポイントです。皆さん忘れてくる呼吸しっかりと意識していきましょう。残り10秒です。お疲れ様です。2周目1セット目でもうだいぶきつくなってきてませんか？疲れれば疲れるほど腰に負担がかかってしまうフォームでやってしまっている可能性があるので、しっかりと腰は反らないように意識していきましょう。それではスタートです。お尻をグッと締めるイメージでゆっくりと動作をしていきましょう。腰が反ってしまう場合はもう膝がちょっと浮くぐらいで全然問題ないので、しっかりとフォームを意識して腰を反らないようにやっていきましょう。呼吸も忘れずにやってください。残り10秒です。お疲れ様です。それでは続いてはバックキックですね。しっかり呼吸を整えて水分もとって次のトレーニングに備えていきましょう。準備はいいですか？それではスタートです。腰を反らずに反動は使わずにお尻の力だけで上げ下げしていきましょう。そろそろ皆さん疲れてくると思いますが、フォームは崩さないようにしっかりと意識してください。しつこいようですが呼吸も意識してくださいね。残り10秒です。お疲れ様です。次は反対の足ですね。結構そのトレーニングでもしつこく呼吸について言っていますが、呼吸は本当に忘れてしまうので意識をずっとし続けてください。それではスタートです。さあさあ、このヒップアップトレーニングももうすぐ終盤です。ここまでついてきてこれているだけでかなりの体力の持ち主です。この勢いでラストまでしっかり突っ走りましょう。残り10秒です。
お疲れ様です。次の種目がラスト種目になります。ラスト左右ワンセットずつやって今回のトレーニングは終了です。ラストスパートも気合を入れて頑張りましょう。それではスタートです。しっかり肘で体をサポートしながらお尻に力を入れて上下させていきましょう。呼吸もしっかり意識してゆっくりと動作をしていきます。どうしても疲れてくるとスピードが上がってくると思うので、スピードが上がっていると実感している方はスピードを緩めてください。残り5秒です。お疲れ様です。ついに次が正真正銘ラストセットです。ここまで来ればラスト1セットなので、皆さん気持ち折れずに頑張れますよね。最後の力を振り絞りましょう。ラストセットスタートです。ラストスパート早く終わりたいという一心でスピードが上がる人も少なくないと思います。最後まで焦らず冷静にお尻を意識したフォームでゆっくりと動作をして、呼吸も意識していきましょう。皆さん最後ですよ、頑張ってください。残り10秒です。3、2、1。皆さんお疲れ様でした。どうですか、しっかりとお尻に効いている感覚はありますか。これを続けていればお尻が上がってくると思いますので、ぜひヒップアップトレーニングチャレンジしてみてください。